さん、実験開始。子供たちにモデルになってもらいます。こんにちは。お邪魔します。写真撮らせてね。撮影したね。じゃあ行くよ。せーの。はい。試合十分でまず1枚。あれ、ビー玉が邪魔なだけの失敗写真。ポイントはビー玉にピントを合わせることなんです。ただそれだけでこのような